こんにちは。ただいまワック周りですね、中小企業団地内を営業しました。で、先ほどですね、ある会社の社長の名前に見覚えがありまして、ちょっと行ってきたんですけども、今日は、社長が不在ということで資料だけ置いて帰りました。で、まあ、そのついでと言っては何なんですけども、隣のね会社さん、またその隣の会社さんをちょっと、営業しまして、まあ、とりあえずね福利厚生の話をしてみました。今は何時かな、3時40分ぐらいですかね。今日はレッスンが終わった後、2時にアポがあったんで、まあ、着替えたりいろいろ用事して、で資料確認してから出ました。で戻ってきたのが3時ぐらいだったんで、まあ、ちょっと時間があるなと思いまして営業することにしました。でこれから、ちょっと戻りまして、いつものねランニングしていきたいと思います。ということでこれからね走っていきたいと思います。さっきはですね、中小企業団地内を営業するというねミッションがありますので、まあ少しでも時間があるときにやっておきたかったので、帰ってきてねちょっと時間があったんでバーってみました。今日は、レッスン終わってちょっとご飯食べようかどうしようか迷ったんですけども、場所がいまいち不明確だったんで、まず行こうということで、福祉事業会館っていうんでしょうかね、富田林にあるスバルホールの前にある、事業所に行ってきました。まあ、そこで担当のね、まあ、いろいろこうつなげてもらえるような方とお話をして約1時間みっちり話しまして、まあこちらのやりたいことはご理解いただいたんで、あとはいろんな場所でねこんな人がいるみたいな、話をしてもらって、まあ、どうやってつながっていくかっていうのはこれからやってみないとわからないので、まあ、つながることを願ってですね待っていきたいと思います。さあこれから走っていきたいと思います。今ちょうど16時5分ですね。今ハードワーカーとキリさんがレッスンやってました。でその間に、走っていきたいと思います。で昼ご飯ね、今日ちょっと食べるタイミングを逃しまして、まあ朝から何も、だから昨日の、夜18時ですかねから何も食べてません。まあでもそんなにねめっちゃお腹空いてるってことはないんですけども、まあ非常に不健康な状態で走ってます。で戻ってねちょっとパンをかじって夕飯に、したいと思うんですけども、で今日はやっぱり1時間ね喋りくりまくったんで、ちょっと体というか脳みそが疲れましたね。やっぱ伝えるときにガンガン伝えとかないと、せっかく面談してもらってるんでね、まあ思いの丈をとにかく話しまして、まああとは質問を受けたりしながら、なるほどと、まあ頭の中で、あここもここもつなげられるなという、感覚を持っていただいて今日は帰ってきました。まああとはねちょっとアドバイスもいろいろしていただいて帰ってきたんで、次回そういう福祉系の方と話をするときとか行政と話をするときはちょっとね話の内容を変えてみて、まあ、どんどんつながっていきたいなと思います。今はまだ形に見えたというか結果に結びついてないんですけども、まあいずれですね何かにつながるだろうと思って頑張ってるわけですね。昨日はもう朝からですね7時45分モサレッスン
プライベートレッスンになりました。皆さん試合とかで用事も含めてお休みも多くて、1時間のプライベートレッスン、そしてそこから驚異の3レッスンね。で、普段は3、2レッスンで午後はハードワーカーにお願いしてたんですが、昨日はジュニアが練習試合がありまして、まあハードワーカーの一つ上の先輩、高木くんがいるねテニスクラブにエールっていうんでしょうかね、奈良の、まあ、全国大会12歳以下男子ベスト4ぐらいまで行ってるんで、かなりの実績を持ったチームに練習試合に行きました。まあ、結果はまだ聞いてないんで、走り終わって、サーキットトレーニング終わったら話を聞いてみようかなと思うんですけども、まあ少しずつね上手くなってるのは間違いないんで、あとはね試合で、どういう成果を出してくれるか待ちなんですけども、まあ期待したいなと思います。で、昨日キリさんは、試合やったんですけども、金岡公園で行われた何かの試合、第1シード負けました。第1シードに負けました、まだまだですね、まあ、あんまり練習してないのはお互い様やと思うんで、どうもキリさんのサーブがねどうしてもキープできないみたいで、まあ、2つ落としたと。で、結果的に 3-6、 悔しい結果ですね。まあ自分が出たらどうなんすかね。まあもう50なんでそこそこできると思うんですけどもね、やっぱ草刀であれど勝つために練習してないんで、そうなかなかね勝てないなというふうに思いますね。まあ、昔やったらよしやってみようかなと思うんですけど、あんま試合とかも興味ないんですよね。自分のテニスに興味がなくなってるんで、まあ、それはもう指導者になる頃にもう自分のテニスはある程度完全燃焼しましたんで、もういいかなと。まあ、たまにね練習というか、まあ、ストレス解消というか、たまに自分のテニスはするんですけども、まあ、別にそれはリラックスした状態なんで、まあまあ、あ、これ試合出てももうちょっと勝てるかもなと思えるような感じですけども、まあでも実際ね試合出たら全然違うと思うんで、まあ今頑張ってるキリさんに勝ってもらいたいなというふうに思います。あと昨日やっぱレッスンね、もう足がやっぱり最後の方クタクタになってましたね。まあでもこうやって走ってるせいかなんとかね、あと1レッスンぐらいは全然できる感じだったんで、ちょっとやっぱ30分休憩が入るだけで全然違いますね、まだまだ回復力もあるなと思いました。ちょっとやっぱりお腹空いてきましたね。やっぱコラーカンはちゃんとご飯食べないと不健康ですよね。健康経営とか言うてんのに自分はどんどん不健康になってってるから、これはやめた方がいい。よし、日曜日はトレーニングとか全然しないんで、まあでもその代わりちょっとバーベルのね重いやつ、あれ何キロなんかな今、まあ、現役の時はね100キロを1回ぐらいは上げれたんですけども、まあ、今はもう絶対無理なんで60か70ぐらいなんですかね、上げられると思うんですけど、80とか90はちょっと補助がいないとトライできないですよね、危ないんで。まあ、70ぐらいやったら自分で1回ぐらいガツッと上げられると思うんでできるんですけども、やっぱああいうのって1人でやると危ないんで、ちょっとまあ抑えて60か70ぐらいやと思うんで、まあ、それぐらいはまあ5回から10回ぐらいは
今は上げられるという感じですよね。まあ一緒にね動いてくれてる方が、まあ、いろんな方に話をしてくれてるみたいで、まあ今度、まあちょっとした、まあいろんな選手のスポンサーやってる人にも会えるかもしれませんし、で明日は、ちょっと令和6年に向けての活動の中で結構まあ重要人物たちに会うと、まあそのための資料はもう用意できてるんで、あとは何人来るか確認して明日4時ですね、話をしに行きます。でこの話がちょっとでも前に進むようであれば、またこれはねちょっと面白い話になってくるんで、時間はかかると思うんですが、まあ東京のいろんな動きとか見てみても、やっぱ大阪はねまだまだ規模が小さかったりするんですけど、動きもやっぱ遅いですよね。でも、まあ、規模が小さくてもその規模に合わせて成立するものもいっぱいあるんで、はい、まあ、それをちょっとなんとか実現させたいなと思います。でベイシアの先輩から連絡がありまして、まあ、このベイシアというのは、まあ、カインズとかねワークマンとかの、まあ、グループ中核になるグループ会社の社長で、まあ、北関東でベイシアというショッピングセンターを展開している会社さんです。で、まあ、そこのね社長が明治大学の一つ上の先輩でキャプテンとかやってた方なんですけども、連絡したら連絡が返ってきて、21日水曜日オンラインで面談することになりました。まあここで、ショッピングセンターの開発という観点で、まあ、融合型のスポーツクラブがうまくブッキングできないかという話をちょっと振ってみたいと思います。でもしよければ話の内容が良ければ、まあ、カインズの役員の方とか、ワークマンはねショップが小さいんであんまりそぐわないと思うんですけども、カインズは確実にそういうニーズはね絶対あると思います。はい、イオンでさえ、イオングループでさえ興味を持って、あとは誰が金払うんだというね、そういうとこまで話進めてられるんで、まあそれはね、まあ今後スタートアップに、投資家がつくように、その事業に対して投資家募ってなんとかね実現できたら面白いなと思います。あとはもうとにかく思いついたことはどんどん進めていこうと思って、これどう思いますかね、富田林の駅前にあるパチンコ店、あれが今全然稼働されてないと、ほぼ何もない、あそこにホテルができたらどうですかね、富田林にね駅前にホテル、うん、面白いと思うんですよ。まあ名物あんまりねこれって言ったものはないんですけども、まあ、こういう河川敷とかワークとか、まあ、球場とかね総合グラウンドみたいな大きな施設があるんで、スポーツをベースにしたイベントで全国から呼び寄せると、で全国から呼べるようになってきたら、まあ、世界からもね、イベントに参加してもらえるような人いると思うんで、ちょっとね、無謀かもしれませんがアパホテルの、ホームページからそれぞれねちょっと書いてメール送ってみました。まあ、返信はまだないんですけども、富田林の駅前にホテルができたら面白いなと思うんですよね。でもしそれが実現できたら、まあ1階か最上階は
ちょっとこうスポーツが、スポーツ寮みたいな、まあ、そういうものもちょっと提案できたらいいかなと思います。まあ、なんかね、まあ、そうやっていろいろ活動しながらやっていけば何かしら出てくると思うんで、まあ、思いついたことは今何でもやっておこうかなというふうに思います。さあ今日のパワースポット、もういい天気ですね。今日やっと涼しくなったなと思うんですけども、今日はちょっと暑かったですね、やっぱり。まあ、それでも変な夏の蒸し暑さはなくて、日差しが痛いなぐらいで、ただ日差しはだいぶきつかったですね。パワースポット山綺麗に見えてます。水域は結構高いです。この川が綺麗やったらな、まあ2年前か3年前はね、この向こうのちょっとしたところでジュニアたちが泳いで遊んでたぐらいなんですけど、今年はね川は行けなかったですね。去年は行ったんですけどね、今年はちょっと行けませんでした。またジュニアがね集まってきたらいろいろ連れて行ってあげたいなというふうに思います。今はねとにかく上手くなってもらうためにちょっと頑張るしかないと。で、具体的にハードワーカーの IMG の話がどんどん決まってきましたね。合計、16名のジュニアを5名の大人でコーチたちで連れていくと。で、その5名の1人がハードワーカーで、短波合流で、短波で合流したらまあすぐハードワーカー国際免許取らないといけないんで、レンタカー借りて運転しないといけません。大丈夫かなあいつ、ちゃんと短波まで生きよるんかな。めっちゃ時間ちゃんと合わせていかないと遠征が丸つぶれになっちゃうんでね。まあ何かしら事件は発生すると思うんですけども、ちょっと出だしはねなんとか合うように調整してもらいたいと思います。だからその2週間はだいぶタフですね。朝からも全部キリさんとやらないといけないんで、だキリさんもちょっと、11月後半はで12月の1週はタフな1週2週間になるんで、ちょっとなんとか踏ん張ってもらいたいなと思います。でクリスマスシーズンになったら恵比寿兄弟がひょっとしたらね帰ってくるかもしれません。向こうにいても何にもないんで、ですからみんな帰りますしね、やっぱ海外は家族と過ごすのが普通なんで、まあそういう期間に、まあ、アメリカにいてもあんまり何もないんで、多分夏は帰ってこないで冬は帰ってくるんじゃないかなというふうに思います。US オープンの結果どうやったんかな、まだちょっと YouTube で出てきてないんでまだ見てないんですけども、アルカロス優勝していてほしいな。一応今回はアルカロスとキリオスチリッチ、まあ、これをね、見てたんで、なんとか優勝してほしいな。じゃあこれで今日はとりあえずあとこれでサーキットトレーニングをやってですね、で明日面談する資料を整えて、でもう一個ねちょっと重みのあるやらないといけないことがあるんで、まあこれをちょっと時間かけて今日はこの後やっていきたいと思います。でキリさんにもちょっとお願いして、帰り際ねもし子連れの保護者がいたら、チラシを
巻いてほしいというお願いをしてますんで、まあ昨日は試合でチラシ巻きますよみたいな感じで意気込んで行ったんですけどもなんか多分ビビって行けなかったんですね。営業には自信あるとか言ってたのにビビったわ。そうなんですよ、若い時行けるんですよね。それはでもなかなか、なんか途中で切れてましたね明日ね、ちょっと会う方から連絡があったら、これビデオが切れるようになってるんですよね。連絡がありまして、明日は、4人の方々が来てくれるということなんで、資料4部用意します。まあどんな話になるかっていうのはね、ちょっと行ってみないとわからないんで、頭で考えてることがね、ドワーッと出るようにちょっとイメージトレーニングしたいなと思います。これで戻ったら、ちょうど今レッスンも終わってるんで、戻ってきました。どうやった？あ、今日ですか？うん、あの、はい、順調に順調レッスンさせていただきました。僕お帰り、あれチラシ巻いてくれる？あ、はい、巻いて帰ります。はい、ビビら？はい、あ、ビビらないです。はい昨日ビビったやろ？あ、はい、ちょっと、はい、うん、ということです。やってくれそうなんで、ちょっと期待したいと思います。それではこれからサーキットトレーニング頑張ります。